渦巻きになると必勝の誓い、本選試験ついに開幕。お前には絶対負けねえ。残念だがお前は負ける。そういう運命だ。戦闘開始。強くなってみせるってばよ。条件達成。任務成功だってばよ。任務成功。やったってばよ。突破せ、突破せ、突破せ。Oh!
ナルト様に任せてもらおうか。パワーなら誰にも負けないぞ。戦闘開始。けOkay.
ここはこの渦巻きナルト様に任せてもらおうか。俺たちのコンビネーションを見せてやるぜ。戦闘開始。クーマ特攻弾。You
中忍試験の隠れた本命 IQ200 の男ならしかまる。まあやるだけやってみるか。降参するなら今のうちだぞ。戦闘開始。それ。作戦通りに行ったな。条件達成。任務成功だってばよ。任務成功。Ha ha ha!
砂漠のガーラ。 くそ。 さあ、 俺を楽しませてくれ。 戦闘開始。 遊びはこれで終わりかよ。条件達成。任務成功だってばよ。任務成功。Oh, my God.
術に高速の追撃戦を制せ。全力で急ぐってばよ。
爪を隠す？この葉隠れのアブラメ一族。相手がどんな奴でも舐めたりはしない。来やがれ。戦闘開始。
お前の敗因は俺を甘く見ていたことだ。条件達成。任務成功だってばよ。任務成功。この葉の森の激闘を始まる。お前の正体を見定める。さっきの続きだ。始めるぞ。戦闘開始。
戦の結果だな。条件達成。あれってばすげえぜ。任務成功。第7班のチームワーク思い知らせてやるぜ。ネジ、テンテン、張り切っていきますよ。戦闘開始。ケンクーが特攻だ。ケンクーが特攻だ。ケンクーが特攻だ。いきますよ。ケンクーが特攻だ。ケンクーマ特攻団。ゾラク、おい。ゾラク、おい。
けるぜ。ナルト様に任せてもらおうか。ネジ、出て張り切っていきますよ。戦闘開始。Thank you.
ありか。行くぜ。狂気と恐怖、渦巻きナルト対砂漠のガーラン。やってやるってばよ。来い、すべてねじ伏せてやる。戦闘開始。Oh!
試験会場、この輪崩しの影の激闘。お前を捕まえて尋問させてもらう。できますかね、あなたごとき。戦闘開始。これで決めるぞ。すぐ手を持った。正義だ、正義。お前とかに立つのを出てきた。正義だ。さよならだ。これはどうだ。すぐ手を持ったかな。正義だ。正義だ。これで決めるぞ。ワイパーだ。タクシーできた。さらばだ。そこだな。すぐに登った。タクシー。これはどうだ。タクシー。そこだな。そこだな。悪いな。バイトガイ隊長、立ち消しだ。それを分かるだ。それを分かるだ。どうぞ。おりゃ。それを分かるだ。そこだな。そこだ。思ったよりやるね。条件達成。任務成功だってばよ。任務成功。
を殺しょ。わっせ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 よっ、じっと。なんか落ちてる。やったってばよ。飛ばせ。じゃあ暴れるぜ。どんな相手だろう、油断はしない。戦闘開始。飛ばせ！飛ばせ！
やったってばよ。よう。超激戦、師匠と弟子が分かつとき。この葉が来ればわしが守る。またあなたと戦えるなんてね。開始。全てを守ってみせる。条件達成。あれってばすげえぜ。任務成功。よう。面白いぞ、渦巻きナルト。まさかここまで俺を楽しませてくれるとはな。だが、これで終わりだ。なんだ本当の恐怖を教えて。俺の大切なもの。
開始。Come on, come here!
将が！なぜだ、なぜこいつはこれほどに強い。一人ぼっちの苦しみは半端じゃねえよな。お前の気持ちはなんでかな。痛いほどわかるんだってばよ。けどもう俺には大切な人たちができたんだ。俺の大切な人たち、傷つけさせねえ。なんでお前は他人のためにここまで。一人ぼっちのあの地獄から救ってくれた、俺の存在を認めてくれた大切なみんなだから。大切な、そうか、だからこいつは強いのか。お前とラーメン食べたのは久しぶりだな。うん。前の騒動やじいちゃんの葬儀とかいろいろあったしね。イルカ先生、なんで人は人のために命を懸けたりするのかな。両親、兄弟、恋人や里の仲間たち、自分にとって大切な人たち、互いに信頼し合い助け合う、ずっと大切に思ってきた人たちとのつながり、そしてそのつながった糸は時を経るに従い太く力強くなっていく。理屈じゃないのさ。その意図を持っちまったやつはそうしちまうんだ。大切だから。うん、なんとなくは俺にもわかるってばよ。でも死ぬのは辛いよ。三代目だってただで死んだわけじゃないよ。ちゃんと俺たちに大切なものを残してくれてる。いずれお前にもわかるようになるさ。うん、それもなんとなくわかるってばよ。さてと、そろそろ行かねえと。遅れるとさくらちゃんにまた怒られるし。もう時間か。次の任務も頑張れよ。おう、そんじゃまたね、イルカ先生。里を守ろうとする強い意志、三代目、あなたが教えてくれた火の意志はどうやらちゃんと受け継がれているようです。木の葉についたその小さな火種はやがて強く大きく燃えて、またこの里を照らし守るのでしょう。いつの日か新たな火影となって。
あれってばすげえぜ。